命令が一旦出たらね、もう戦争始まっとんやから、命令が出たらもうこっちもその仕事命がいでやらないからやから、うん、他のことはもう考える暇ないです。12月の末にねハワイから帰ってきましたや。ほしたらね、ナイツはもう旗行列や提灯行列や大騒ぎしとるんですわ。それ見てね、私はこの小さなな資源のない国がやな、こんな大きなとこ相手にしてやれるんかいなと思いましたよ。戦争指導者、これのやり方にはもうものすごく腹立ってます、はい、人を人と思ってないんやから、うん、我々下っ端の兵隊のは消耗品やと。だから私講演の時でもね、あの生徒に言います。あの美しい言葉にね騙されるなって言いますね、私は。